はい、皆様ごきげんようゆりっぺです。はい、ということで今回はじゃじゃーん、ということで今回は1万円分グリルでお洋服を購入したのでそちらを紹介していきたいと思います。それではスタート。ということで今回はグリルで1万円分春の新作を購入していきました。天気もね、もう暖かくなったりしてるので、ちょっと春物、また新調しようかなと思って、今回も購入してきました。今回は春のアウターも購入したので、よかったら最後までチェックしていただけると嬉しいです。それではまず1点目。1点目はこちらです。じゃじゃらーん。リボンタイルフリルネックブラウス。カラーはオフホワイト。サイズはフリー。1699円でございました。カラーはブラック、ブルー、ピンク、オフホワイト、オフベージュ、他の5種類があります。はい、ということでこちらはね、実はもう着ていて、届いてすぐ着ちゃったんだけど、首が詰まったブラウスになってます。この首の詰まったフリルっていうのがすごく可愛くていいなと思って購入したんですけど、首が詰まったものを着るとちょっとね、なんかね、あんま似合わない説があるんだよなんかアフターヌーンティーに着てたんだけど、なんかあんま似合わない説があるんだけど、でもまあね、すごいデザインはね、やっぱ可愛いです。すごく可愛い、すごい着た感じは可愛いんだけど、なんかね、自撮りとかするとちょっとっていう風なのがあって、やっぱ首が詰まったの似合わない説があるのかなと思ったりとかするんだけど、袖のところが3つね、ボタン止めるような感じでふわっとしてキュッとなっていて、それがねすっごくね可愛い。ブラウスはね、本当にいくつあってもね欲しくなってしまう。本当にブラウス欲しい病だよね、これはもはやね。次、じゃじゃらーん。こちらはシャーリングシャツワンピース。カラーはホワイト。サイズは M1699 でございました。はい、こちらはワンピースになっております。でね、結構ミニのワンピースなんだけど、すごくね可愛い、清掃オブ清掃みたいな感じですね。これもね、またこうちょっとこう袖がダボっとしていたりだとか、ウエストがこちらゴムになってます。キュッとウエストで絞ってスタイルアップにするようなワンピースです。で、これはね、なんか清掃部清掃みたいな感じなんだけど、これにさ、ちょっと流行りのベストとか着たら、韓国っぽい感じになったりもするのかな。あとはスニーカーとか合わせたら、またね、なんかちょっとカジュアルな感じで着られるのかなと思います。これはなんか本当にさ、デートとかお友達と遊びに行く時とか、ちょっとこれからの時期だと花見、お花見とかね、なんかピクニックとか、そういうなんかいろんな場所に着られそうだね。これはね、お気に入り、結構気に入って買いました。裏地がついてないので、ちょっと気になる人はね、下にショートパンツ履いたりとかした方がいいかなと思います。次、お次もワンピース、こちらです。じゃじゃらん。こちらは花柄刺繍ボレロドッキングミニワンピース。カラーがブラック、サイズは M、 2399円でございました。これがね、全部ドッキングしてるわ、かわいいとワンピースなんだけど、かわいいね。ここがね、ちょっとボレロの部分がちょっと透ける素材になってるので、さりげな肌見せみたいな感じで、すごくかわいいです。これもね、すごく春って感じでいいですね。もうすごくかわいい。で、この黒い部分の素材は結構しっかりした素材なんですよ。なんかね、こういう感じの地雷、ちょっと地雷っぽい感じの、なんていうんですかね、こういうワンピースを購入すると、大抵ちょっと素材がね、なんていうんだろう、ペラッとした感じの素材なんですよ。これはね、結構しっかりした素材になってます。すごいしっかりしてます。お腹もちゃんと裏地がついてるの。そう、裏地がついてるからめちゃくちゃいいです。で、ウエストもね、後ろはね、ゴムになってるの。ここウエストゴムになってるから、すごくね、楽ちんですね。すごく可愛い。レースがね、さりげなくね、お花が入ってるんですよ。可愛いよね、可愛い。なんかこのボレロだけの部分欲しいな。結構ね、評価高いです。次、4点目、じゃーん。はい、こちらはビジューボタフェザーニットカーディガン。カラーはアイボリー。サイズはフリー。2099円でございました。かわいい、めっちゃかわいい。これはね、ちょっとダボーっとしたこれ1枚で着られる感じ、ショートパンツ履いて着られるようなイメージで購入しました。また私大好きな、私が大好きなビジューがついてる。このビジューがピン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 ってついて、かわいいですね。で、このね、フェザーっていうか、このモケモケ。私もこのモケモケもね、またね、大好きなモケモケなんですけど、モケモケ&ビジューっていうね、
もう大好きなものが詰まってる大好きなものが詰まってるカーディガンになってます。そう、私最近ねちょっと天気をあんま信用してないのであれなんですけど、まあ、このねちょっとあったかくなったらこれだけ羽織ってお出かけっていうこともできるかも。でこれはね色がブラック、ブルー、アイボリー、グレージュ、この4種類がありました。でもこれアイボリーだけどね白なんですよね。なんかもう一個ねこういう感じのダボっとした感じのカーディガンがあってそれも欲しいなと思ったんだけどそれがね売り切れでした。次春といえばこれですよね。そんなアウター、春アウターといえばこちらはマルチメイケープカラーベルト付きトレンチコートとカラーはアイボリー、サイズはグリー、4,299円でございました。春といえばやっぱりトレンチということで、通常の長い結構丈が長いトレンチは持ってるんですよ。ただショートパンツとかミニスカート履いた時にミニの丈のアウターが欲しいなと思ってたんです。でその時にねグレールでビビビっていつものようにビビビって見ていたところ、このねケープがついたトレンチをもう見かけた瞬間即買いでした。あのねこれも2つぐらいショート丈のトレンチっていうのがあったんだけど、あのこのケープがまず可愛いっていうのと、あのベルトがついてるんですけど、ベルトがついていて、なんかねすごくこっちが可愛い感じがしたのでこちらを私はチョイスしました。これ見た時も可愛いし、すごくね可愛い、本当に可愛い、これは可愛い。ちょっとね4000円だから、まあ、グレールにしてはちょっといい値段ではあるんだけど、まあ、これはねいっぱい着たいなっていうことと、もう断然可愛かったのでこちらは即買いでした。まだねそんな売り切れてないんだけど、これは絶対売り切れると思うな。もうねこれはね本当に可愛いから、もうみんながね見つかってないだけ、まだこの可愛さみんなまだ知られてないだけで、もう知られたら即完売レベルの可愛さ、この春たくさん着ようと思います。はい、ということで以上が今回購入した5点になります。あのさっきも言ったように、あの今のね日本の天気が正直春夏秋冬春夏春冬がある国と言われてるんですが、まあ、大体は、まあ、例年通りの気温であれば今冬じゃん。でちょっとやっぱ寒いでしょまだ。でもいきなりね私はいつも通りね、あ寒い寒いっつっていきなり暑ってなると思うの。夏が来ると思ってちょっと暑くなることも想定に入れつつ、でもやっぱ春っぽいお洋服は着たいみたいな、なんかそういう感じのなんかちょっと自然と抗いながら、何と戦ってるのかわかんないですけど、私はちょっとねそういう感じでお洋服を最近購入しております。いやー春ねお花見したいですね。はい、ということで今回はグレーで1枚目お洋服を購入して紹介していきました。この動画いいなと思ったらグッドボタン、そしてもっと見たいなと思ったらチャンネル登録ボタンよろしくお願いします。それでは皆さんご視聴いただきありがとうございました。バイバイ。